暮らしを良くするお片付け研究室、チャンネル登録もよろしくね。こんにちは、お片付け研究室チャンネルの P です。今回は気持ちいいゆとりを残す収納術というテーマについて、飯田久恵さん著、ゆとりが生まれる収納革命をもとに考察していきます。この動画を見ることによって、ぎゅうぎゅう詰め収納の解決法について学ぶことができます。ここで少々宣伝させてください。家電の買い替えの前に下取り価格が分かれば何かとスムーズなのに。お片付け研究室の運営会社アシストでは、誰でも簡単に LINE の自動査定ができる下取りチェッカーというサービスを運営しております。詳細は概要欄にリンクを貼っていますので、ぜひ LINE のお友達登録からお願いします。それでは本編に早速参りましょう。突然ですが、きっちり片付けているつもりでも物の出し入れのしにくい家が直らない。もしそんなお悩みを抱えた方がいたら、あなたは何とアドバイスしてあげますか？今回ご紹介することを実践していただくと、ぎゅうぎゅう詰めの収納を解決していくことができるでしょう。それでは具体的な方法を解説していきます。一言で言うと、収納指数を減らすことです。本書の著者は収納カウンセラーの飯田久恵さん。飯田さんは長年収納についてサポートする中で、収納のしやすさ、しにくさという曖昧な表現を収納指数という数値で表す試みを行っています。収納指数とは次のような計算で表します。収納指数イコール収納場所までの歩数足す取り出すまでのアクション数。例えば本書では廊下の物入れにしまった風邪薬の収納指数について次のように取り上げられています。リビングから物入れまで薬を取りに行くのに10歩、扉を開く、薬箱を取り出す、テーブルに置く、蓋を開け薬を取り出す、蓋を閉める、テーブルから持ち上げる、薬箱を戻す、物入れの扉を閉める、リビングまで戻る。ここまで10歩。この指数を全て足し合わせれば、20歩プラス8アクションで収納指数は28とのことです。しかし、この物入れがリビングの引き出し収納にしまってあればどうでしょう。リビングにある物入れまで3歩。物入れの扉を開く、薬箱の引き出しを引く、薬を取り出す、引き出しを閉める、物入れの扉を閉める、3歩でリビングの定位置へ戻る。このように28あった収納指数は、置き場所としまい場所の改善で11まで削減できます。こうして収納指数を減らすことで、家事や仕事の時間が短縮されるだけでなく、心理的ストレスも軽減され、小さな積み重ねで自分の時間を増やせるようになります。ここでは収納指数を減らすアイデアについてポイントを3つに絞ってみました。家にあるものの使用頻度を把握する。収納指数が低い指定席を用意する。物が多いことのデメリットを想像する。ここからさらに詳しくこれらを一つ一つ解説していきます。家にあるものの使用頻度を把握する。まずはじめに、家にあるものの使用頻度を把握するについて解説していきます。飯田さんが提唱する収納の悩みを解決する究極のコツは次の2点です。使いたいものが使いたい場所にある状態にする。物の出し入れを極力シンプルにする。この2つのルールを守れば、家の物の収納指数はおのずと数値が小さくなり、物の収納にかかる時間が軽減されます。そして当たり前のことですが、使用頻度の高いアイテムから使いやすい場所に収納することで、収納にかかるストレスや時間は軽減できるものですよね。年に数回使うか使わないかくらいの冠婚葬祭アイテムよりも、毎日使うジャケットやアクセサリーが使いやすい場所にしまわれているのは、どのお家でも一般的なことでしょう。一方で、例えばアイテムの数も種類も多い台所収納はどうでしょうか。大きさ的にこの引き出しにしておこう、小物だからこの隙間に入れておこうという理由で、使用頻度の異なるアイテムがごちゃ混ぜに収納されるケースもしばしばです。飯田さんは大前提として、極端に使用頻度が低いアイテムはこれを機に手放すことを提案しています。
ぎゅうぎゅう詰めの収納を見直す根本的な方法は、収納の容量目いっぱいまで物を詰め込まないことに他ありません。収納術でより良い収納を作るのは、物の絶対数を減らした次のステップから。第一ステップとして、家にあるものの使用頻度を把握した上で、圧倒的に持て余しているものがあれば捨てるところから始めましょう。収納指数が低い指定席を用意する。続いて、収納指数が低い指定席を用意するについて解説していきます。物の絶対量を減らした次のステップで、物の指定席を決める作業へ移ります。このステップでは、冒頭でご紹介した収納指数を低くするような物の指定席を見つける作業を行います。物の指定席とは、いわば物が住む場所のこと。家の中のものすべてに指定席が決まることで、出しっぱなし状態を見直します。そして指定席を決める上では、3つの視点を取り入れることを飯田さんは提案しています。1、まず奥位置である住所を決める。2、入れ物を定める。3、入れ物への入れ方を決める。このようにすると指定席の出来上がりとのことです。例えば、カバンの場合、住所は洋服を着替える場所にカバンがあるとコーディネートを考えやすいので、クローゼットの中をカバンの住所にします。次にカバンの場合、入れ物はクローゼットの中の棚と定義します。最後に入れ方は棚に立てて入れると決めます。これで1、住所、2、入れ物、3、入れ方の3つが決まりましたね。ペン1本から大きなお鍋、家電まで、住所と入れ物、入れ方を決めてあげれば、新しく物を買う時にも、置き場所を考えてから物を買う癖がつき、買いすぎ、持ちすぎ問題が改善されるメリットもあるのです。物が多いことのデメリットを想像する。最後に、物が多いことのデメリットを想像するについて解説していきます。ここまで収納についての基本をお伝えしてきましたが、それでも全部大事なものだから減らせないと悩む人もいるでしょう。ここでは本書で紹介されている物が多いことで生じるデメリットについてお伝えしていきます。物が多すぎることに潜むデメリットは、収納が詰め込まれ、物の出し入れのストレスだけにとどまらないことを飯田さんは指摘します。物が多いことの目に見えないデメリットとして、物のために家賃を払っていると考えたことはありますか？例えば、畳1畳分の押し入れくらい大したスペースじゃないと思っている人に、飯田さんは次のような計算を主張します。50平米で家賃10万円の部屋だと仮定します。すると、畳1畳分の押し入れは面積割りすると月額家賃3300円かかります。つまり年間39,600円も無駄な家賃を払っていることになるとのこと。同じだけ家賃を払うならば、使わないものに使うより快適に過ごせるスペースに使うか、そのものの分だけミニマルな部屋に住み替え、家賃を減らした方が心にもお財布にも優しいということです。物を捨てられない自覚がある人は、物が多いことのデメリットを自分に唱えながら、捨てる勇気を持ちましょう。では最後に、この動画の考え方をまとめて振り返っていきます。まず、収納指数が少なく、使いやすくしまいやすい指定席を決めるということ。そして、家賃から収納場所の単価を割り出し、収納に月額いくら払っているかを意識するということでした。ゆとりを生み出す収納術とは、少ない隙間も見逃さず、ぴったりと物を詰め込むテクニックではなく、生活の中で物がストレスなく使える環境を整えること。しまうため、多くの物を持つための収納ではなく、最低限の大切な物をより使いやすく物を活かせる状態で保管する。そのための収納術であるとお分かりいただけたでしょうか。だから収納術の最も根本にある作業は、必要なものだけを持つ取捨選択の見極めが要ということです。収納だけでなく、時間や心のゆとりを取り戻すためにも、使っていないものを一度手放す見極めを行いましょう。以上で、気持ちいいゆとりを残す収納術の解説は終わりです。概要欄に今回ご紹介した本のリンクを貼ってありますので、チェックしてみてください。
お付き合いいただきありがとうございました。このチャンネルでは片付け掃除家計に関する本を紹介しながら暮らしを良くするためのお役立ち情報を配信していきます。気に入っていただけたらチャンネル登録やいいねをいただけると嬉しいです。またこのチャンネルの運営会社アシストでは公式 LINE のご登録をお待ちしております。お片付けや出張買取などのご依頼がスムーズに行えるほか、有益な情報もお届けしています。詳しくは概要欄にリンクが貼られているのでチェックしてみてください。それではまた次の研究動画でお会いしましょう。バイバイ。